できた。よいしょ。ちょっと狭いな。ケチせんと、もうちょっと広々取ろうか。一平しか入らないから。荒唐無稽に聞こえるかもしれません。ある日、老人は自らの棺桶を作り始めたのです。特に悲壮感をにじませる風でもなく、また木をてらったというわけでもありません。一つ説明を加えるとすれば、これはこの時代に対する老人の異議申し立てなのです。福島さんは一人暮らしです。瀬戸内に面した山口県の周防大島というところに住んでいます。芯ができてるみて。リンゴと蜂蜜。100% というわけにはいきませんが、自給自足を目指しています。できるだけお金のかからない生活をすることがここに住む理由の一つだからです。これ2日分じゃけど、2日分1匹休んでるよね。だいたいね、皆勤賞。鶏サンバ、それに柴犬のモモとハスキー犬のメリーが福島家の共同生活者です。山口県の下松というところで漁師の子として育ったので、一人分のおかずくらいなら困ることはありません。僕はね、海で釣りしてる時が一番元気だよね。それは子供の頃から鍛えてあるからさ。これはね、エソってね、結構うまいの。僕はね、魚の図鑑見るのに困るのね。絶対学問的に見れんの。あ、こいつうまいとかうまくないとかね。
キスだ。3、4、5、6、7、8、9、10、12か。近くの小島がランチを取る場所になることもあります。こちらうまいね。あ、逃げた。あ、今日はあんまり釣れんかったからもう貴重なおかずなんだ。ええ、漁船がいないじゃ、はい、こんなに見渡す限りさ、周囲が海で、なぜいないかって言ったら分かりきってくる。魚がいない。臨海工業地帯がどんどんこうできてね、あと農民は魚がおらんから漁業権踏んだくって、それで生活石油を立てるみたいな変なことになっちゃったわけね。だからますます単に資源的じゃなくって精神的に崩壊していった面っていうのはあるわね。僕の場合それはもう家庭してたわけでも、ね、何でもなくって、もう子供をちゃんとみんな社会人にして、さて老後どうしようと、どういうふうな終わり方をしようという中で選択した一家ってのはね、本当良かったと。これ以外のね、どういう選択したってね、俺の老後は惨めだったと思うよ。なんか札ビラに頼ってさ、お金出して手に入るもんでは絶対ないわけ。みんな豊かだ、平和だって言ってるけどさ、バカじゃなかろうかと思う。福島さんの家は周防大島のほぼ中心部、みかん畑の中の一軒家です。これはママ狩りって言うけどもね、なぜママ狩るか、ママ狩りかというと、とてもうまくってさ、これをおかずにすると飯がいくらでも食えるわけ。そんで、飯が足りなくなって、隣に飯を借りに行くのね。飯のことママって言う。それでママ狩りって言うんだって。あ、大きいな、これ。結構こう家の周りに植えてある香辛料っていうのがね、すごく役に立つ。それは何ですか、先生？これ山椒。いいかな。この洗わなくていいんですか。昨日雨が降ったばっかりだ。軽く2ヶ月楽しめる。福島さんの本職は写真家です。したがって虫いじりは本人に言わせると遊びということになります。しかしその腕前は並ではありません。
まえた生き物はそのまま鋳造の型になります。空き缶の真ん中に生き物を置き、石膏で埋めてしまいます。ここに青い色を棒を使ったり、はい、あれが湯道になる。あれから、つまりみんな焼くから灰になって空洞になっちゃうわけね。でいくらか灰は残るけども、実物と同じ空洞が石膏の中にできるわけ。石膏はガスコンロを高温にして焼きます。これはみんな自分で作ったの。原子炉みたいだよ。これ、今ね、一人も作ってやってんのね。この前娘に作って、あれが7号炉。僕のもこれはね、3号炉ぐらい。改良しては作っていくのね。これでね、1時間焼くと1000度近く上がる。石膏に埋もれた生き物は完全に焼き尽くされて空洞になっているので、そこに金や銀を流し込んで形を作ります。この時金属の量が空洞の溶石にぴったり一致していなければうまくいきません。これは失敗かもかな。もう だんだんボケてはいることなんだよな。なんとなくに失敗やっちゃうわけよ。この一瞬が答えられないからやるのね。残りの状態は良くないんだ。石膏の中に流し込まれた金属は一瞬で固まります。石膏を削ぎ落とすと、あのヤモリがそのままの形で金に化けているはずです。わ、できた。目が出た。頭が出た。こいつ使わったばっかりにさ、金にしてもらってさ。金のヤモリ誕生という。12月のある日、カメラマン福島菊次郎が久しぶりに現場に立ちました。50万トンもの産業廃棄物が不法に捨てられた瀬戸内の島、香川県の手島です。福島さんはいわゆる社会派のカメラマンと言われていますが、自らを写真ジャーナリストと呼びます。一貫して反権力の立場に立ち、写真に厳しいコメントを添えて時の政治の歪みを告発してきました。
しかし体力の衰えは隠しようもなく、特に視力は限界に来ています。無法なゴミの島と化した手島の写真は福島さんの最後のテーマになるかもしれません。それがなんとなく好きな写真にのめり込むうちに、ある時期からプロになりたいと。でプロになって改めてこう現場に入っていって、僕まさに目を見開くわけじゃん。それまでそろばん塾のね、もう小商人だったわけ。時計店というかね、うんうん、で 僕はその時からどんどん変わっていっちゃって、こんなになっちゃうわけだ。でまあ、そういう意味ではね、僕なんていうのは時代に作られたわけね。現場が僕を作ってくれたわけ。それは例えば、うん、具体的に言うと、うん、そのどういうような現場が最もインパクトが大きかったですか？それはもう権力が横暴の限りを尽くしている現場なのね。福島さんの収入は福島さんの言うところのこの遊びにかかっています。ただ一つの収入源です。福島さんが作り上げる作品は芸術の分野であえて言うと彫金ということになります。自然をモチーフにしたその独創的なスタイルは海外でも高い評価を受けたことがあります。毎年部屋の周辺に虫が集まる秋に集中して制作し、 5,60 点をギャラリーに並べて展覧会を開きます。その会場で気に入った人に作品を買ってもらって収入にしているのです。展覧会直前は夜を明かすほど熱中します。福島さんは楽しいから時間を忘れるのであって、彫金で儲けようとは一度も考えたことはないと言います。リンゴ、金持ちになったらこんなものは作らん。お金が怖いっていうのはそうなのよ。で僕なんかはこういう仕事を蓄積したのはね、金がなかったから。一歩やったからチェックの背びを着てね、パイプを加えてね、銀座あたりのクラブに出入りしてね、そうなるんだよ。間違えてんだ。疲れてるよ、ダメか。あ、痛い。ポパルなんか見てるんだけど、光る層はね、うん、もう1ミリないのね。もっといい、いい色を出してやろうと思ってお釈迦にしたりさ。それが面白いよね。彫金の制作は最後の段階になりました。20年以上前に買い溜めておいたオパールなどの宝石を少しずつ磨いて作品に組み込みます。今シーズンの新作と去年までの作品とを合わせ100点近くを展覧会に出します。そのうちの何割かが売れて、福島さんの1年間の生活を支えることになります。福
福島さんが信念を曲げず金儲けのための写真を撮らずに来られたのはこの彫金のおかげともいえます。オパールを使ったクワガタのブローチ、銀のカマキリ、半妙とテントウムシのピン、クモのイヤリング、オパールを使ったトンボのブローチ。よくできたのは惜しいわけじゃ、うん、で高いわけね、うん、で気に入らんのは安い、うん、貴金属と宝石を使っているので値段は決して安くはありません。今年の売り上げは120万円。これが福島さんの年収ですが生活するには十分です。近所の畑のばあちゃんたちがさ、畑仕事をしてるのにどうしてあんなにゆっくりできんのじゃろうかと思って羨ましい。ベタッと腰下ろしてさ、草一本一本抜いてんのね。ああね、なるほどと思うわけ。あれなら疲れないなと思って。で、ああいうやり方なら80になってもやれるなと。いい匂いがしますね。カレーをかけます。それから植える食べ物と僕の胃袋とね、全部つながってるのね。ちゃんと計算してやらんと。この畑仕事ってのはかなり重労働ですけれども、苦になることはないですか？え、畑仕事だと最近なる。あ、そうですか。今もまさにこの畝作ったんでさ、うん、だから苦になっても ごちりながらもさ、やっぱりやるわけよ。から芽が出たら嬉しいし、花が咲いたら嬉しいさ。そのうちたっぷり毎日おいしいものを食べさせてくれるじゃん。自分の写真がですね、うん、まあその全共闘運動とか三律化運動に若者を駆り立てていったという、うん、そのアジテーターになったという思いはずっとあるわけですか？うん、あります、うん、そういうなんか一種責任みたいなのを感じてらっしゃるっていう？感じます。だから僕が、まあ、自分のロゴをどうしようかと思った時の一つのね、そのことが判断基準になった面というのは非常に大きいです。と言いますのは、例えば今から何やって食おうかと、うん、そういう時ね、うん、ことによったらとんでもない汚いことをして食わなきゃいけなくなるかもしれない、うんうん。で僕はだいたいもう非常に綺麗事ばっかりしてきたのね、うん、総立ちというこう最高ランクのメディアにずっと写真をね、うん、アップしちゃって、うん、だから誰も僕は綺麗事やってきちゃったわけよ、うん、自分の言いたい取りたい取り放題のものを取って、うん、言いたい放題のことを言って、うんうん、でさてそんなことをした人間だから、うんね、俺はやっぱり出生身体をはっきりしなければいけない、うんうん、あえてもそんなことは、まあ、ここまで綺麗事やって言ってきたけども、なんだそんなことをやってるのかと、うん、
言われるような、うん、あの人間にそんなことをしてはいけないと、うん、そういう意識はね大いにありました、うん、できることなら虫けらのように死にたいと福島さんは思っています。お葬式はあげません。もし死ねば山口大学に献体することにしています。よいしょ、よいしょ。よかよかえ、一緒に入る、早く入る、おいのことはおいでやるよと、うん、つまりできるだけ最後まで自分のことは自分でするという意味で の、うん、あの質疑であり、それからさらに言えばあの今の堕落した坊主やね、うん、それからもう親萩道伝の葬儀やね、つまり金をがかかるってことです、ね、それに踏んだくられるのは嫌だち、うん。